こっちの方に、おし、当たった。はい、で、眠る決めて、消火点していく。うおー、ま、やべえ。スマブラ SD やっていきます。今回もね、プリン使っていくわけですけど、結構今回ね、プリンで眠る決めまくってるんでね、そこを見ていただければっていう感じなんだけどね。はい、初戦はインクリング戦。インクリングはスマブラスペシャルからの初参戦で、あれですね、スプラトゥーンのキャラですね。まあ私スプラトゥーンやったことないんでね、ちょっとあんまよくわかんないんだけど、このインクバシバシ打ってくる感じがなんかきつい。あとローラーかな、なんかね、コロコロでね、突っ込んできて床に埋めた後にスマッシュやってくるのがね、すごいきついね、ローラー。さあ、でプリン、もう眠る圏内に入ってるぞ。私はね、この眠る当てるためだけでプリンを使っていると言っても過言ではない。まあね、運びも面白いけどね。よし、おもむろに狙っていくぞ。この上強、上強じゃないか、空上を超狙いまくってなかなか当たんない。当たった、眠る決めていく。気持ちいい、これですね。おっと、ギリギリ避けていく。さあ、プリン 89% だ。インクリングそんなにね、なんかバーストがなんか、まあ、強くない印象なんだよ。よし、畑当てて 19%34、 いいね。結構ね、こいつ一撃がでかいんだよね。なんか何かしらの攻撃を 4,5 発当てればもう眠る圏内なんだよ。さあ来た、眠る当てていく。いや、強えわ。空上からの眠るはほぼ確定する。一番当てやすいかな、空上。ダウンレンのやつね、あれね、受け身取られると当てれないからね、なかなかね、集中者以上に通用しないっていうことで。2戦目、クロム。剣持ちね、ひたすら辛いね、剣持ちは。リーチがもう全然ね、違いすぎてね、プリンと攻撃当たんないんだよ。なんか今当たってるけど、はい、60%。来たぞ、来たぞ。何当てようかな。すげえカウンターやってるね。お、なぜか眠るが入って。はい。あ、ちょっと待って、ミスった。やばい。おーおー、優しい。スマッシュじゃなくて弱入れてる。もうどうすかな。81まで行くとね、眠り当てられないんだよね。相手が浮きすぎちゃうんで。もうこれ運ぶしかないんだよな。これはもうね、運んでバースト狙うしかない。お、当たった。あ、ここ当たったらもう復帰できないんじゃないか。クロムね、復帰力がないんだよね。二段ジャンプ後に吹っ飛ばしたらもう終わりですね。こっちももうやばい。93%。さあ、年当てていく。もっとカス当たりか。さあ、まともに当たれば 10% 超えるんだけどね。よし、当たった。もっと2発当たって 21%。いいね。結構、この突進が強い。うっと、危ない。結構プリンと戦いに慣れてない感じですね。プリンの動きに慣れてない。おっと、バーストされてしまう。どうしよう。29か、いてでやばい、本気を出したか。そろそろ本気を出せてもらおう。クロム、今めっちゃ噛んだ。いてててててちょっと待ってね、これやばいぞ、バーストされるぞ。7勝だった。危ね、回避して年当てていく。44、あー、50来た。これ、あれだな。ダウンレンいけるな。ででででで。ちょっと様子見がしすぎた。さあ、ガードして。いける。よし、入った。で、眠るからの直撃だな。はい、直撃当てていく。気持ちいいね。これですね。いや、これのためにね、もうプリン使ってますよ。いやー。スマブラ DX の時は眠るとか使えなかったから、全然運びしかやってなかったんだよね。今回なんか眠る当てやすくていいですね。さあ、次はフォックス。フォックスもね、強いよね。この今の当たったら危ねえんだよ、確か。うわ、いて、いれいれ。あんまね、フォックス戦ったことないんだよな、今回。使う人がね、少なくて。見て、キングクルールとかね、剣使いが多すぎてね、当てていく。まあ、フォックス軽いからね、なんか 40% ぐらいからもうすぐに眠り入っちゃうね。見て、
おっとこれやばいやばいやばい、あれでも多分バーストする、トップスの空へ多分バーストする、あれやばいな完全にお手玉でしょ、どうしよう、よしいいね、この下空下がね結構使いやすいんでね、なんか空下を地上から出して相手に近づいてくっていう最近流行ってんだよ、私の個人的に。11パーか、もっとそろそろやばいぞ、はい当てていく、叩くの強判定、あやばいな、ペイントかけてダメだ弱キャラなのかな、弱いか、確かによっぽどなんかやりたいことできないと全然弱いよ、判定も弱いし、あら落ちちゃった、おー復帰してきた、いいね、いててさあどうしよう、ボックスだな、もう 66% か、そろそろ当てていきたいんだけどね、よし入った、よーしこれちょっと復帰された可能性もあったけど、なんとかね決まってよかったですね、165か、プリンで 165% はあんま見ないな、さあ次行きましょう、下げましたリトルマック、これねなんか復帰がかなり弱いらしい、で地上が強いのかなリトルマックは、なんか矢印の技がある、あんまこいつも戦ったことないんだよな、このピンクのパーカーすげえ格好してた、おっと危ね、なんだこれ、この同じような攻撃ばっかしてる、掴んでもうラッシュ攻撃かな、でまあなんか明らかに私のがダメージ出てる、よし62来たぞ、さあどうする、ここからもう眠りいけるな、どうしよう、でやばいやばい、次なんか弱でバーストさせられそうなんだけど、さあどうすかな、回避して何当てればいい、眠る行きたいね、普通にね倒しても、おお普通に倒しても面白くないんだよ、よいしょ、普通に倒せないんだよ、来た、あーマジか、72か、あなんか寝てるし、これは直轄していく、危ねえ、あダメか間に合わない、そうリトルバック、よーし33、で暴力か、やばい技を入れられたら決められてしまう、どうしようかな、81、もっと危ない、すかして、うんちょっとね場合が、よし47、60、いける。さあ、行くぞ。ワンチャンあるぞ。負けそうだけど。こっちの方に、よし、当たった。はい。で、眠る決めて。チョーク当てしていく。うおー、ま、やべえ。ちょっと待った。あー。くだらねえ。くだらなさすぎる、今のは。そんな感じです。